長崎県諫早市のトランスコスモススタジアム長崎から2020明治安田生命 J2 リーグ第13節ピファーレン長崎対ジェフユナイテッド千葉の一戦をお届けします。さあ、角田誠が出てまいりました。37歳で450試合達成ということで、これはもう本当に偉業ですよね。そうですね。それではそのホームビファーレン長崎のスターティングメンバーです。前節から9人メンバーを変えてきました。ゴールキーパーは徳重、ディフェンダーは毎熊、角田が戻ってきています。二見と亀川、中盤は加藤勝に秋の大竹、玉田、吉岡、ワントップに畑です。続くアウェー千葉のスターティングメンバーです。こちらは前節から10人メンバーを変えてきています。ゴールキーパーは新井翔太、ディフェンダーは本村が今日は初スタメンです。岡野、松島、下平、中盤に矢田、小島、高橋、一成、田目田、地元凱旋です。2トップに佐藤久人と桜川ソロモンです。下平、笛は鳴っていません。左に開いて低いクロスが入ってくる。もう一度左足のシュート、ゴールキーパー徳重抑えました。ナイスセーブでしたね、徳重選手、はい、高橋一成のシュートでした。縦に送ってくる、抜け出しているシュート、ここは徳重を抑えた。佐藤久人のシュート、非常に惜しかったですね、はい、いい取り方しましたね。さあ、左足のシュート決まった、大竹の左足、素晴らしい、まあ、畑選手仕掛けた中で1回ボールを失ってしまったんですけども、ここいい読みでボールカットしましたよね。見事にゴールキーパーも少し出ていたところ、ね、よく見てましたね、まあ、取った瞬間1本目運んだ時にはもうシュートを打つと決めてたような感じですよね。このトラスタでまたスーパーゴールを生み出しました。大竹今シーズン3得点目です。角田から間を通して加藤、そうですね、いいターンでしたね、はい、さあ、そして大竹ドリブルで運んでいます。パイクマンに預けてクロスが入ってくる、畑がいる、決まった、2点目、畑が決めた、今シーズン2点目、畑純喜、マイクマからのクロスに見事に合わせました。前半のうちに2点を決めた首位長崎、マイクマ選手、ここ大竹選手仕掛けながらですよね、はい、これ良かったですよね。でマイクマ選手のボールも非常に良かったですし、畑選手の得意のワンタッチのゴールですよね。ファーを狙っていくクレーベのヘディング、クロスバーの上、高かったですね、はい、頭2つ分ぐらい抜けてたんじゃないですか。さあ、チャンスになるイバルボがドリブルで運んでいく、自分で行く、まだキープしている、逆サイドに開いて左足のシュート、ゴールキーパーライン、吉岡のシュートは枠を捉えられない。ファー、ここは長崎にボールが渡る、対応せざるが前に出ている、堀米もボールを奪いに行く、いいとこですね、させませんでした、対応せざる、ルアンが追い抜いていくが裏フリーですね、いいボール、中央シュート打つが新井もなんとか守った、大竹のシュートでした。素晴らしいゴールでしたけどね、はい、新井選手素晴らしいですね、なんとか体を、ね、残しました。ゴールキーパーの新井、ファーを狙っていく、さあフリーになるか、
堀米残せるか。このボールは長崎のゴールキックになります。ここで試合終了のホイッスル。ビファーレン長崎対ジェフユナイテッド千葉の一戦はビファーレン長崎が千葉を退けました。2対0です。